起きろ！ルフィ！式が始まったぞ、ルフィ！まだ食えるって。起きろ！惨事を見せる気か！おい、どうやったら起こせる？寸前まで森を走り回ってたから、これは食べ物でしか起きないわね。おい、肉あるか？時間がないんだ。肉？今から朝食を。早く！分かった。肉だ！一発ね。ルフィ、作戦開始の合図となる銃声はじきに鳴り響く。これ食ったらな。これ以上は待てん。急げお前ら、時間がねえぞ。お前さんに言われとる。